いわい。わい。わしょいわしょい。可愛いくしゃみできるの羨ましい。え、なんかおっさんになっちゃうんだよね。アルスちゃんそんなことある？だからいつも見アルようとしてる。さんからそんなおっさんになる想ことあるの？像つかない。うん。くしゃみおっさんなんだよ。